かポイントがありまして、まず1つは就活は誰のために行うのかというところですね。でこれは先ほどの定義の中にも入ってるんですけれども、残された家族が困らないように、これが就活の一番の目的じゃないかなと思います。皆さん就活始められるときはやっぱりこういうお考えで始められる方多いんですけれども、ただこの中で実際に遺言書を作るとか何かいろんな対策を組んでいくっていう中で、どうしてもどこかその遺言書であれば遺言書を作ること自体が目的になってしまうと、こんなケースも散見されるように思います。なのでそうではなくて、就活っていうのは残された家族が困らない状態になって初めて問題がない就活と言えると思いますので、この視点はですね、忘れないでいただきたいなと思います。そしてもう一つですね、いつから行うのかということで、これはですね、早すぎることはないと私は考えています。もうできるだけ早くご自身にとって必要な対策をしていただきたいということですね。やっぱり事務所の方にご相続が起きられてからご相談に来られる方の方がまだまだ多いっていうのが現状です。私としてはできるだけも元気なうちに自分の対策についてご相談いただきたいんですけれども、まだまだそうではなくて、実際にご家族に相続が起きてしまって、それで困っている、ご相談に来られるっていう方の方が多いんですね。ただですね、実際に困られてしまってからではどうしようもないことっていうのもやっぱりあるわけです。当然専門家として最大限フォローはさせていただくんですけれども、ただいくら専門家とは言っても、その方がお元気だった時に時間を戻して遺言書を作ってくださいっていうとかですね、そんなことは当然できませんので、ぜひ残されたご家族が後悔しないように早めから対策をしておいていただきたいなと、本当にいろんなご家族を見てきた結果、これは強く